男がお人形遊びが好きだったりするのってそんなに変なことなのかな。僕がそう思うようになったのは小学校に上がってからだった。僕には年の近い姉が2人いて、小さい頃から当たり前のようにおままごとやお人形遊びをしていた。その中でも特に好きだったのがヘアメイクをして遊べるお人形だった。近所のおしゃれなお姉さんや姉たちの雑誌に載っているモデルさんのヘアスタイルを見よう見まねで人形で再現した。すごい、ひかりちゃん。器用ね。可愛くできてるじゃない。姉たちはいつも僕が作り上げたヘアメイクを褒めてくれ、両親にも否定されることはなかった。それが小学校に上がってお人形遊びをするのが好きだと同級生に話した途端、彼らの僕を見る目が変わったのだ。はあ、お人形遊びなんて女子がやるもんだろ。気持ち悪い。名前も女みてえだし、なよなよしてるよな。次々に同級生から罵声を浴びた。男の遊び、女の遊びと分かれている意味がわからなかったし、同級生から押し付けられる価値観に困惑した。中学生になると学ランを着たが、その姿に違和感を覚えた。セーラー服の方が可愛いと思ったし、風に舞うプリーツスカートが羨ましかった。僕は同級生からオカマ、ホモと呼ばれいじめられた。だからといって僕は男が好きなわけじゃなく、可愛い女の子が好きなのだ。初恋は同じクラスの杉山さんという清楚で可愛らしい女の子だった。でも僕は自分の恋心を彼女に打ち明けることはなかった。女みたいな僕から告白されても嬉しいわけがないと思っていたから。思春期の多感な時期にアイデンティティを見出せず、自分の殻に閉じこもった。この先どう生きていけばいいのかわからず、悩み、苦しんだ。そんな時に助けてくれたのが姉たちだった。他人の目なんて気にしなくていいじゃない。好きな道を行けば。ひかりちゃんのことは私たちが分かってるんだから大丈夫。力強い言葉を受け、僕は好きな道、美容師になることを選んだ。高校卒業後、美容専門学校に進学した僕に運命的な出会いがあった。カリスマ美容師として有名なともきさんだ。特別講師として来校し講義をしてくれた。ともきさんは女性っぽいということから幼い頃からずっとからかわれてきたそうだ。心配した母親にもっと男っぽくしないとダメよと叱られ、男らしさとは何かわからないままなんとか男らしくしようと努力した。それでもなよなよすんな、女みたいで気持ち悪いと暴言だけでなく暴行まで受け、いじめがエスカレートしていった。あまりの苦しさに耐えきれず、自殺未遂したこともあったという。そんな中、ずっとそばにいて支えてくれた友達に、ここで受け入れられようなんて思わなくていい。お前らしく生きられる場所は絶対にあるから、と言われハッとした。自分らしく生きられる場所はどこだろうと考えた末に、美容の道へ進むことを決め、ともきさんは努力の末にカリスマ美容師と呼ばれるまでになったのだった。僕はその話に強く感銘を受け、この人の下で働きたいと思った。そんな願いが叶い、僕は今、ともきさんが経営する美容院で見習い美容師として働いている。営業中はお客様の受付や電話対応、掃除、最近ようやくさせてもらえるようになったシャンプーなどで忙しい。そのため出勤日は閉店後遅くまで残り、ヘアカットの練習をしている。ともきさんも店にいて、店の売り上げを集計したり、SNS をアップしたり、最新のヘアカット技術について勉強したりしていた。カリスマ美容師と呼ばれるようになっても、常にお客様にベストなヘアカットができるよう勉強している姿は尊敬するし憧れる。ともきさんが先に仕事を終えた時は、僕のヘアカットを見て指導してくれる。ともきさんのアドバイスは毎回的確でわかりやすく、彼が表現するようなヘアカットがしたくて熱心に練習に励んだ。その日、僕はいつものように閉店後にヘアカットの練習をし、ともきさんは事務所で売り上げの集計をしていた。
すると扉をノックする音が響いて視線を上げた。誰かが忘れ物でもしたのだろうかと考えながら近づくと、扉の前にボサボサ頭の少年が立っていた。驚きながら扉を開けると、彼は100円を差し出した。すみません。今これしかなくて、後でお金払うんで、これで僕の髪を切ってもらえませんか？ 100 円じゃ髪は切れないし、もう店は閉まっている。どうしたの？気づくと、ともきさんが隣に立っていた。詳しい話聞かせてくれる？ともきさんは優しく言うと、彼を店内のソファーに案内した。彼は吉田ひろむくんといって中学1年生だった。友人から母親がいないことをバカにされて喧嘩になったのをきっかけに、それがクラスを巻き込んでの SNS でのいじめへと発展し、怖くなって登校拒否になってしまったということだった。部屋に引きこもっていた時に見つけたのがこの店のインスタだった。ともきさんはインスタにお客様のヘアカット前と後の写真を載せていた。ヘアスタイルを変えるだけで雰囲気や表情が一変していることに驚いたひろむくんは、自分もこんな風になりたいと思ったのだという。このままじゃいけない。変わりたいと思って、見た目が変わったら前に進めるような気がしたんです。僕はともきさんと顔を見合わせて微笑んだ。ひろむくんを応援してあげたいという気持ちになった。ひかるちゃん、ひろむくんの髪切ってみる？ともきさんに言われて、僕は驚いて顔を上げた。え、いいんですか？すると今度はともきさんがひろむくんに話しかける。ひかるちゃんはね、まだ美容師見習いなんだけど、毎晩一生懸命ヘアカットの練習してきたの。ひろむくん、お客さん第1号になってくれる？ひろむくんはコクンとうなずき、僕に100円を差し出した。よろしくお願いします。これは重大なミッションだ。ひろむくん、イケメンにしてあげるから任せて。自分を鼓舞するためにも僕は大口を叩いた。中学生ということで校則を守りつつ、おしゃれ感が出るよう若い女子受け抜群のマッシュショートに仕上げていった。髪を切りながらひろむくんに自分やともきさんも学生の頃にいじめられていたのだという経験を話す。ひろむくんは自分で一歩踏み出そうと行動できたんだから偉いよ。僕がそう言うとひろむくんははにかみ。そんなことないですよ。ただ父さんにもこれ以上心配かけられないし、と答えた。話していて真面目だし誠実だし、とても大人に感じる。ヘアカットを終えるとともきさんがやってきた。いい感じじゃない。今度は私がさらにイケメンに仕上げてあげるからね。ともきさんはひろむくんの顔剃りをし、眉毛をきれいに整えた。ひろむくんはボサボサ頭のダサくて冴えない男の子から、どこかのアイドルグループかと思うくらいの爽やかイケメンへと変貌していた。これが僕だなんて信じられないです。鏡を見たひろむくんも驚いていた。ちょっと待ってて。ともきさんは事務所に引っ込んだかと思うと、たくさんの服を抱えて戻ってきた。サイズ合わないけど、ダボっと着るのもおしゃれだから。ひろむくんに服を見立て、似合うものはあげると渡していった。ひろむくんは悪いからと断ったのだが、捨てるつもりだったからもらってよ、と言われて受け取った。本当にありがとうございました。お金は必ず払いますんで。帰り際、お礼を告げたひろむくんに、僕とともきさんは笑って手を振った。そんなの気にしなくていいのよ。学校、頑張ってね。お客様第1号になってくれてありがとう。ひろむくんを見送った僕たちは、すがすがしい気持ちになっていた。翌日、閉店後にともきさんからヘアカットの指導をしてもらっていると、再び扉をノックする音が聞こえた。歩いていくと、ひろむくんがもう一人の男性を伴って扉の前に立っているのが見えた。扉を開けた途端、男性が深く頭を下げる。私、吉田ひろむの父です。昨日、息子がこちらで髪を切っていただいたと聞いてまいりました。
大変お世話になりました。僕が口を開くより早く、ともきさんが声を上げた。こうくん？ひろむくんの父親の視線がともきさんを捉え、彼の目がみるみるうちに大きくなる。ともきか？彼の名前は吉田光一。なんと二人は中学の同級生だったという。前に専門学校の講義で私が話したこと覚えてる？あの時私に励ましの言葉をかけてくれたのがこうくんだったの。こうくんがいなかったら今の私はなかった。ともきさんが僕に説明し、目を細めて光一さんを見つめる。ともきさんは高校進学を機に上京し、それから二人は疎遠になっていたのだという。そのため、ともきさんは光一さんが結婚したことも、息子が生まれたことも知らなかった。実に20年ぶりの再会だった。まさか、ヒロムの髪を切ってくれたのがともきだったなんてな。光一さんがそう言うと、ヒロムくんの髪を切ったのはひかりちゃんよ。ともきさんが僕の背中を押した。せっかくの再会に水を差したような気分になり、申し訳なくなる。それが、今日僕3ヶ月ぶりに学校に行きました。怖かったけど行ってよかった。みんなの反応も面白かったし、イケメンになったって女子数人から言われました。恥ずかしそうにヒロムくんが報告してくれ、一気に嬉しい気持ちへと変わった。せっかくの再会なんだからゆっくり話しませんか？僕がそう声をかけ、ソファーへ2人を案内した。光一さんは1年前に奥さんを病気で亡くし、昇進から抜け出せずにいたのだという。家にいると奥さんを思い出すのが辛く、仕事に打ち込むことで気を紛らわせていた。ひろむくんもまた母親を失った大きな悲しみを背負っていたが、光一さんはどうしていいのかわからないまま、気づいたら息子は登校拒否になっていた。部屋から一歩も出ようとしないひろむくんに対してどうすることもできず、部屋の外から呼びかけ食事を置く日々を繰り返していた。昨日仕事から帰ってきたらひろむが部屋から出ていて、しかも髪型も表情も格好もまるで変わっていて驚きました。その日、親子は久しぶりに食卓を囲み、翌日はひろむくんが学校に行くのを光一さんが見送ったという。ともき、ひかりさんのおかげです。本当にありがとうございました。光一さんが再び深く頭を下げる。彼の肩が小刻みに震えていた。やだ、やめてよ、こうくん。私たちこそ、ひろむくんのお手伝いができて嬉しいんだから。笑顔で話すともきさんに僕も大きくうなずいた。その後、自分に自信が持てるようになったひろむくんは毎日登校するようになった。なぜそのことを知っているのかというと、ともきさんが光一さんと再び交流するようになり、僕もたまに同席させてもらうからだ。その日は店の定休日で、僕とともきさん、光一さん、ひろむくんは焼肉屋に食べに来ていた。ひろむくんはよく笑い、表情が明るく、内側からも変わっているのを感じた。先日は友達の家に集まりゲーム大会をしたのだと話してくれた。僕、夢ができたんです。ひろむくんがキラキラと瞳を輝かせて言う。いつか僕もともきさんやひかりさんみたいな素敵な美容師になって、僕みたいに自信が持てなくて立ち止まっていたり、前に進めない人の背中を押せるようになりたいんです。僕はともきさんと顔を見合わせて照れ笑いした。ただ、自分が好きな道を進もうと思って選んだ美容師だったけど、それがこんなにも人に勇気を与え、笑顔にし、幸せにすることができるなんて知らなかった。前を向いて歩き出したヒロムを見て、俺も感化されたよ。いつまでも妻を失った悲しみで立ち止まらず、前に進まないといけないんだって、息子に教わるなんてダメな父親だな。光一さんがビールを飲み干し、唇をかみしめた。大丈夫ですよ。きっと少しずつ前に進んでいけます。僕がそう言うと、ともきさんがにっこりした。
そうよ、私たちがついてるじゃない。すると少ししてヒロムくんが続いた。僕だって今まで父さんにたくさん心配や迷惑をかけたけど、これからはちゃんと話すから、だから父さんも僕に話して。光一さんの瞳が潤み、何度もうんうんとうなずく。すみません、ビールの追加お願いします。ともきさんの声を聞き、今夜はたくさん飲むことになりそうだと思った。それからしばらくして僕はジュニアスタイリストに昇格した。ひかりちゃんなら素敵な美容師になれるわ。頑張ってね。ともきさんからお祝いとして職人さんが作っている高級なハサミをもらった。以前はお客様が求める理想のヘアスタイルを提供することが目標だったが、今の僕の目標はヘアカット後のお客様が笑顔になってくれること。髪を切ることで、容姿が変わることで嬉しくなる、気持ちが前向きになる、勇気が出る。そんなお手伝いができたら幸せだって思う。美容師の仕事に誇りを持ち、やりがいと生きがいを感じながら、今日も僕は働いている。